さ、あ、これパチンコ店で行ってん、本当に行ってんのか分かんないんだけどさ、はい、すげえ騒ぎながら外出てさ、はい、あーこれで俺は家賃を借る金もなくなったーとかって言うのかって、あれ超分かった、何そういう動画がね、なんか出回った、じゃあよく分かったんだね。いやいや、出なかったもんね。じゃあ家賃払わないでしょ。じゃあ家賃を払う金も全部なくなってしまったーと。あ、なくなったんですか。ちょっと面白かった。家賃払う金がな、金になったなってこと。いや、ないでしょ、開き直るのしかね。いや、でも実際、え、赤じゃないの、え、ってこと、赤でいいってよね、怖ちょっと怖いんだけど、山梨って何、車いなかったら普通に撮っちゃうの。怖っ、赤信号。怖い人たちだ。祭りやってんのかな、やっぱせっかく、なんか道路が行く。パッと8チュッチュってしてる、ケイちゃん知ってる、バッ、期待だそうです。岐阜、うん、のポーズ、あ、みんな右だった、どこ右行ったんだ。そしてここの左の隣に行くのか、みんなこれチンチンブルワリー なんだろうね、俺ビールか、いや牛乳、ビールじゃないの、俺あ、ビールな、多分そう、なんか羊っぽい、羊って輸入出んの？ヤギミルクってあるじゃん。ヤギじゃないの？羊じゃない。ヤギのもある。知らない。どっちやろ？あ、左行くと道志村行くんだって。え？まあ行ったね。うん。え、この夜は行きたくない。夜行ってもマジで野生動物飛び出しまくりじゃねえの？あっち。